日本が豊かだなんて嘘でしょう。それが彼女の本音でした。世界最高と呼ばれる空港で働くシンガポール航空の客室乗務員リム・メイリン。顔認証ゲートが数秒で人を通し、 AI が最短ルートを示し、自動カートが荷物を運ぶ。無駄がなく、早く、正確で美しい、それこそが進歩であり豊かさだと彼女は信じて疑いませんでした。一方で日本、紙の書類、手書きの記入、人の目による確認、効率が悪く時代遅れに見える手続き。3年前、成田空港で長い列に並ばされたあの日、彼女は小さく笑ったのです。どうしてまだこんなやり方をしているの。その夜までは大型台風が日本列島を直撃した深夜、彼女の乗る機体は羽田への着陸を断念し、成田へ緊急着陸します。激しい揺れ、乗客の悲鳴、そして着地と同時に訪れた完全な停電。真っ暗闇、最新システムもモニターも照明も全てが止まった空港。彼女は心のどこかで確信しました。やっぱり日本は遅れていると。しかしドアが開いた瞬間、彼女の確信は音を立てて崩れます。暗闇の中に整然と並ぶ懐中電灯の光。誰一人走らず怒鳴らず取り乱さない空港スタッフ。声を荒げる代わりに目を見て語りかける。混乱を抑えるのではなく不安を受け止める。そして彼女は出会います。誰も見ていない暗い廊下で黙々と床を磨き続ける一人の清掃員に。停電しているのになぜ、そう問いかけた彼女にその人は静かに言いました。見ている人がいるかどうかは関係ないんです。朝になってここを歩く人のために。その一言で彼女の中にあった価値観が崩れ落ちます。本当の豊かさとは何か、進歩とは速さなのか、それとも暗闇の中でも変わらない心なのか。世界最高の空港で働く彼女がなぜ日本で自分の未熟さに気づいたのか。なぜ帰国後に自分の仕事のやり方を変えたのか。この物語は空港の話ではありません。システムの話でもありません。あなたが普段見落としているかもしれない、誰も見ていないところで支えている人の話です。もしある日あなたの身の回りの仕組みが全て止まったら、その時最後に残るのは何でしょうか。この物語の結末まで見届けた時、きっとあなたの中の豊かさの定義も静かに変わっているはずです。本編が始まる前にぜひチャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。あなたに適した動画がこれからも自動で表示されるようになります。ぜひハイプで応援もよろしくお願いします。また概要欄におすすめの動画のリンクを貼っていますので、ぜひそちらもご覧ください。リム・メイリンは鏡の前で髪を整えながら自分の制服の襟元を指先でなぞった。生地の針、名札の光、足元の黒い靴、全部がいつも通りであることが誇りだった。チャンギ空港に立つたびに胸の奥が少しだけ熱くなる。あの場所は早くて静かで迷いが入り込む隙がない。顔認証ゲートは人のためらいを置き去りにして進み、自動のカートが荷物を運び、表示は迷わない言葉で行き先を示す。完璧に整った流れの中に立つと、自分もまた整った人間になれた気がする。メイリンはその感覚が好きだった。好きであることを認めてしまうのが少し怖いくらい好きだった。だからこそあの国のことを思い出すと胸がざらついた。日本、清潔で礼儀正しい、そこまでは認めるけれど、メイリンの記憶の中の成田は列が長く、紙が多く、ペンのインクがにじんでいた。手書きの文字が並ぶ用紙を前にため息をついた自分と、隣で小さく笑った同僚ジュリアの顔が今でも鮮明だ。どうして今もこんなやり方なの。そんな言葉が喉の奥に残ったまま年月だけが過ぎた。それ以来メイリンの中で日本は説明のつかない国になった。人はきちんとしているのに仕組みは古い。街は整っているのに手続きは遅い。新しいものに触れたがる世界の空港で働く自分から見ると、それはどうしても後ろ向きに見えた。ファックスを使う企業があると聞いた時は思わず笑いそうになった。合理性とスピードこそが進歩だと信じてきたから。その夜の乗務は東京行きの深夜便だった。新便の独特の緊張が機内に薄く漂い、クルーの動きはいつもより硬い。メイリンはギャレーで飲み物の在庫を確認しながら客席の雰囲気を目で撫でた。ビジネスマンの疲れた視線、眠そうに目をこする子供、窓際で膝に手を置き何も言わずに座っている高齢の男性。いつもの夜と同じように見えた。ただ一つ違うのは、ブリーフィングで聞いた台風の名前が頭から離れなかったことだ。
予想より発達するかもしれない。進路が少しずれれば羽田は難しい。そんな言葉をメイリンは聞き流していなかった。聞き流せなかった。むしろ真のどこかで、もし何か起きたら日本はどうするのだろうと自分の疑いを確かめたくなっていた。機内サービスを終え、照明が落ち、通路の足音が細くなる。乗客が眠りに引き込まれていく時間帯。メイリンはその静けさが好きだった。何も起こらない夜はどんな国の上空でも同じ匂いがする。けれどその静けさの底で何かが小さくきしんだ。コックピットから内線が入る。機長の声は普段より低く短かった。メイリン、少しだけ台風が想定より強い。羽田の着陸が厳しくなる可能性がある。言葉そのものは冷静なのに、そこに混じるわずかな緊張がメイリンの背中に触れた。訓練は積んでいる。緊急時の動きも頭に入っている。けれど頭の中の別の場所で勝手に比較が始まった。チャンギなら最新の設備が、バックアップが、誘導が、画面が、数秒で、その瞬間窓の外で稲妻が走った。黒い雲の裂け目が白く開き、すぐに閉じる。機体がわずかに揺れ、眠りかけていた乗客が顔を上げる。小さなざわめきが連鎖し、機内の空気が薄くなる。メイリンは通路に出て息を整えながら笑顔を作った。表情は崩さない。声は柔らかく、いつも通りにできる自分でいれば乗客も安心する。そう信じているから。通路の先でさっきの子供が母親の腕にしがみついていた。母親の肩が少しだけ上がっている。顔は笑っているのに目だけが泳いでいる。メイリンは足を止め、しゃがみ込むように視線の高さを合わせた。お水を少し飲みますか？寒くないですか？言いながら自分でも意外だった。いつもなら必要な案内だけで通り過ぎる。けれど今夜は通り過ぎられなかった。理由はわからない。ただ、もしこの母親の不安が大きくなれば、機内の不安も大きくなる。そんな予感がした。母親は小さくうなずき、メイリンの目を見た。ありがとうございます。たったそれだけなのに、メイリンの胸の奥が少し軽くなる。ああ、これだ。安心は情報だけではない。そう思った瞬間、すぐに自分の中の冷たい声が反論する。そんなものはシステムで補える。表示があれば、アナウンスがあれば、最短の手続きがあれば。揺れが強くなった。荷物棚が小さくなり、誰かが息を飲む音がした。メイリンは立ち上がり、姿勢を正す。まだ何も決まっていない。まだ大丈夫。そう自分に言い聞かせた。その直後だった。機内放送のチャイムが鳴り、機長の声が機内の隅々まで届く。台風の影響により羽田空港への着陸ができない状況です。成田空港への緊急着陸を試みます。シートベルトをお締めください。成田。その言葉がメイリンの中の疑いを一気に呼び起こした。あの紙の列、あの手書きの用紙、あの古い印象。こんな夜にあそこへ。メイリンは笑顔のまま目だけを閉じそうになった。怖いのは揺れではない。怖いのは疑いが当たってしまうことだ。もし停電したら、もし誘導が乱れたら、もし混乱が起きたら、自分は心のどこかでそれを見たいと思っていないか、確認したいと思っていないか。その問いが稲妻のように胸を裂いた。機体が大きく揺れた。窓の外で雨が闇をはたき、遠くで雷が光った。メイリンは深く息を吸い、訓練で覚えた手順を頭の中でなぞり直す。手順は崩れない。けれどその奥で自分の価値観が揺れ始めていることだけはもうごまかせなかった。機体は雲の中に深く入り込み、揺れは断続的に続いていた。天井の照明がわずかに震え、カップの中の水面が細かく波打つ。その小さな変化をメイリンは無意識に数えていた。揺れは怖さそのものではない。怖さを連れてくる前触れだ。そう教えられてきた。彼女は通路をゆっくり歩きながら乗客の顔を一人ずつ見ていく。表情、手の動き、呼吸の速さ、言葉よりも先に体は正直に反応する。若い男性が肘掛けを強く握っている。年配の女性が目を閉じ、唇を固く結んでいる。先ほどの母親は子供の背中を一定のリズムで撫で続けていた。そのリズムが少しだけ乱れた。大丈夫です。そういう前にメイリンは一瞬迷った。大丈夫という言葉は便利だが、時に何も伝えない。代わりに、今は少し揺れていますが安全に向かっていますと落ち着いた声で伝える。自分の声の高さと速さを意識する。急がない、伸ばしすぎない、相手の呼吸に合わせる。揺れが強まるたび頭の中で別の声がささやいた。チャンギなら画面に状況が表示され、照明は一定で案内は自動で流れる。
人が不安になる前に仕組みが先回りする。だから不安は育たない。そう信じてきた。だが今、メイリンは気づき始めていた。仕組みが先に立てないとき、残るのは何か。マニュアルの行間にあるもの、声の温度、視線の高さ、立ち止まる勇気。自分はそれをどれほど磨いてきただろう。突然、子供が小さく泣き出した。声は大きくないが、夜の機内ではよく響く。母親の肩が一気にこわばる。周囲の視線が集まり、空気が薄くなる。メイリンはすぐにしゃがみ、子供の目線に顔を近づけた。怖いね。でもね、ここはみんなで一緒に進んでいる場所だよ。揺れは通り雨みたいなもの。すぐに過ぎる。母親が驚いたようにメイリンを見る。言葉よりも、その落ち着きに反応しているようだった。子供の泣き声は少しずつ小さくなり、やがて母親の胸元に顔を埋める。メイリンは立ち上がり、静かにその場を離れた。通路の先で、同僚の視線とぶつかる。何も言わないが、互いに状況を理解している合図だった。訓練で習った対応を超えた場所に、今夜は何度も足を踏み入れている。メイリンはそれを自覚し、同時に少しだけ怖くなった。慣れていないことをやっている。だからこそ、ここで失敗できない。揺れはやや収まり、機内は一息ついたように静かになった。だが安心は長く続かない。再び大きな揺れが来る予兆のように、空気が重くなる。メイリンは席に戻る前に、最後列の年配の男性の様子が気になった。先ほどから一度も目を開けていない。眠っているのか、それとも、声をかけると、男性はゆっくり目を開けた。少しめまいがする。と短く答える。メイリンは医療キットの位置を頭の中で確認し、呼吸を整えるよう促す。酸素が必要なほどではないが、不安が身体症状を増幅させているように見えた。そばにいる。そう伝えることが、今は一番効く。その時、コックピットから再び連絡が入る。揺れはしばらく続く見込み、成田への降下準備に入る。メイリンは了解を返し、深く息を吸った。降りる。あの空港へ。自分が疑ってきた場所へ。窓の外は何も見えない。闇と雨が重なり、方向感覚を奪う。機体が下降を始め、耳の奥が詰まる感覚が広がる。メイリンは座席に戻り、シートベルトを締めながら、胸の内で自分に問いかけた。もしここで混乱が起きたら、自分はどう振る舞うのか。仕組みが足りないと批判するのか。それとも、目の前の人に集中できるのか。衝撃は予想より強かった。着地の瞬間、身体が前に押し出され、床が確かな存在感を主張する。タイヤが路面をつかみ、逆噴射の音が機内を満たす。誰かが短く叫び、別の誰かが息を飲む。メイリンは目を閉じ、数拍だけ呼吸を数えた。そして次の瞬間、すべての照明が消えた。非常灯だけが薄く点滅し、機内は一気に暗闇へ沈む。ざわめきが広がり、言葉にならない不安が形を持つ。停電。頭の中で言葉が弾ける。やはり、そう思ってしまった自分に、メイリンは気づいてしまった。成田。古い。遅い。対応できない。そんな短絡的な連想が、胸の奥から浮かび上がる。だが同時に、別の感覚もあった。今までにない静かな緊張。怒りでも恐怖でもない。何かを見届ける前の沈黙。機長の指示が非常灯の下で伝えられる。ドアを開ける準備。空港スタッフの誘導に従う。メイリンは立ち上がり、懐中灯を手に取る。扉の向こうは真っ暗だ。雨と風の音が近づく。ドアが開いた瞬間、メイリンは息を止めた。闇の中に整然と並ぶ光があった。懐中電灯が一定の間隔で揃い、静かな列を作っている。人影が乱れず、声が重ならない。誰も走らず、誰も叫ばない。そこにあったのは混乱ではなく、準備の形だった。その光景を見た瞬間、メイリンの中で長い間固まっていた何かに細い亀裂が走った。雨の匂いが一気に流れ込んできた。湿った空気と強い風が混じり合い、夜の冷たさが肌に触れる。だがメイリンの意識はその感覚よりも目の前の光景に釘付けになっていた。懐中電灯の光がバラバラではなく、まるで一本の線のように連なっている。先頭から最後尾まで間隔は一定で、角度も揃っている。即席のはずなのに即席に見えない。お疲れ様でございます。こちらへどうぞ。先頭に立つ女性スタッフの声は低すぎず高すぎず、雨音に消されない強さを保っていた。怒鳴らない、せかさない、けれど迷わせない。メイリンはその声の質に、なぜか胸の奥をつかまれるような感覚を覚えた。言葉の内容よりも、そのあり方が人を動かしている。乗客たちは一人ずつタラップへ導かれていく。足元を照らす光が揺れず、列が乱れない。誰かが転びそうになる前に、
必ず手が差し出される。声が重ならないのは偶然ではない。必要な時に必要な言葉だけが置かれている。メイリンは立ち尽くしていた。停電している。空港全体が暗闇に沈んでいる。それなのにこの落ち着きは何なのだろう。混乱が起きる条件は揃っているはずだ。深夜、悪天候、緊急着陸、停電、どれか一つでも人を不安にさせるのに全部が重なっている。それでも空気は荒れていなかった。別のスタッフが高齢の乗客に声をかける。足元に気をつけてくださいね。こちらです。言葉は短いが視線は相手の動きから離れない。懐中電灯の光がまるでその人専用の道を作るように動く。メイリンは無意識に自分が通ってきた空港の緊急対応を思い浮かべていた。表示、アラート、自動音声、誘導と全てが一斉に動く光景。それは効率的だがここまで静かではない。雨はまだ強く風がタラップを叩く。スタッフたちは傘を差し出し乗客の頭上にそっとかざす。自分は濡れても構わないというように角度を調整する。その動作が自然すぎて自己犠牲という言葉すら浮かばない。ただそうするのが当たり前だと言わんばかりだ。メイリンは最後に機内を確認しタラップを降りた。足元の光が雨に反射し小さな星のようにしばたく。寒さがじわりと広がるが背中に毛布がかけられた。いつの間にか誰かが用意していた。ありがとうございます。反射的にそう言うと若い男性スタッフが小さくうなずいた。どういたしまして。寒いですから。言葉はそれだけだったがその声には余計な緊張がなかった。役割を演じているのではなく今ここで必要なことをしているだけ。そんな感じがした。ターミナルへ続く通路は真っ暗だった。しかし完全な闇ではない。一定の距離ごとにランタンが置かれ光が点と点でつながっている。まるで夜道に置かれた目印のようだ。メイリンは思わず歩調を緩めた。この配置は即興だろうか、それともあらかじめ想定されていたものだろうか。通路の途中で腕いっぱいに毛布を抱えたスタッフが近づいてきた。走っているわけではない。急いでいるのに足音を抑えている。暗闇で誰かを驚かせないように。そんな配慮が動きの端々ににじんでいた。ターミナルに入るとさらに意外な光景が広がっていた。停電中にもかかわらず待合スペースには椅子が並べられ乗客が自然と腰を下ろしている。誰かが号令をかけた様子はない。それぞれが今やるべきことを理解しているかのように動いていた。寒くないですか。温かい飲み物をお持ちしますね。先ほどの女性スタッフがポットを手に現れる。メイリンは思わず聞いた。停電しているのにどうやって。女性は穏やかに答える。こういう時のために準備してありますので。いつも。その一言が静かに胸に沈んだ。いつも非常時だけの対応ではない。日常の延長として非常が組み込まれている。その感覚はメイリンの知っている空港の在り方とは大きく違っていた。チャンギ空港なら数秒で電力は戻る。画面は再点灯し流れは再起動される。だがここでは流れを動かしているのは人だ。光がなくても音がなくても指示がなくても必要なことを拾い上げている。同僚のジュリアが隣に座り小さくつぶやいた。信じられる。停電してるのにこんなに落ち着いてるなんて。メイリンは言葉を返せなかった。ただ胸の奥で何かが確実にずれていくのを感じていた。効率とは何だろう。速さとは何だろう。メイリンが信じてきた進歩の形が静かにしかし確実に揺れ始めていた。そしてその揺れはこの夜の中でまだ終わる気配を見せていなかった。ターミナルの中は外の嵐が嘘のように静かだった。風が建物を揺らし雨が窓を叩いているはずなのにその音は遠くに押しやられている。聞こえてくるのは人の足音と布が擦れる音、ポットの蓋がわずかになる音だけだ。メイリンはその静けさが偶然ではないと少しずつ理解し始めていた。スタッフたちは急いでいない。だが止まってもいない。歩幅は一定で視線は常に誰かに向けられている。声をかける時も相手の正面に立ち目を見てから言葉を置く。大丈夫ですか。こちらにお座りください。短い言葉の中に余計な感情はない。だからこそ不思議と安心感が生まれていた。メイリンは待合スペースを見渡した。小さな子供を抱えた母親、目を閉じて呼吸を整える高齢の男性、疲れ切った表情のビジネスマン、それぞれが不安を抱えているはずなのに誰かが怒鳴ったり苛立ちをぶつけたりする気配はない。その理由が少しずつ輪郭を持ち始めていた。スタッフの動きは常に一歩先を見ている。毛布を配り終えると
すぐに次の人の足元に視線が向く。飲み物を渡すと相手の手の震えを見て言葉を添える。大丈夫ですよ、ゆっくりでいいです。言われた側だけでなく周囲の人の呼吸もその言葉につられて落ち着いていく。一瞬空気が揺れた。若い男性が立ち上がり苛立った声を上げかけたのだ。いつまで待てばいいんですか。予定があるんです。その声は鋭く周囲の視線が集まる。緊張が走る。その瞬間女性スタッフがすっと間に入った。ご不安ですよね。今の状況をお伝えしますね。声は低く速さは変わらない。男性の正面に立ち距離を詰めすぎない。説明は簡潔だった。復旧の見通し、安全確認の理由、時間の目安、最後に相手の目を見て付け加える。ご事情があると思いますがまず安全を最優先にしています。男性は言葉を失い肩から力が抜けた。怒りは否定されなかった。理解されたのだ。メイリンはそのやり取りを見ながら胸の奥が少し熱くなるのを感じていた。圧で抑えるのでも規則できるのでもない。相手の感情を一度受け止めてから必要な情報を渡す。その順番が場の空気を守っていた。別の場所では赤ちゃんを抱いた母親にスタッフがしゃがみ込んでいた。ミルクは大丈夫ですか。お湯が必要でしたらお持ちしますよ。母親は驚いたように言う。でも停電していますよね。スタッフは迷わず答える。ポットがありますから温度も確認しますね。メイリンはその会話を聞きながら胸の奥で何かが反転するのを感じていた。停電でもできることがある。いや、停電だからこそ人がやるべきことが見えてくる。そう思い始めている自分に気づき少し戸惑う。トイレへ向かうためメイリンは席を立った。暗闇の通路は不安を呼びそうなものだがランタンが一定の間隔で置かれているため足元ははっきり見える。光の配置に無駄がない。誰かが事前にどこで人が迷うかを想像していたのだろう。通路の奥で人影が動いているのが見えた。一定のリズムで腕が動き床が静かに濡れた光を返す。近づくにつれそれが清掃員だとわかる。小さなヘッドライトをつけモップを動かしている。停電中にもかかわらず手を止める気配はない。メイリンは足を止めた。さっきまで感じていた安心とは違う種類のざわめきが胸の奥に生まれる。なぜ今掃除を誰も見ていないのに誰も文句を言わないのに。問いが自然に口からこぼれ落ちた。停電しているのにどうして。清掃員は顔を上げた。最初に向けられた言葉は質問への答えではなかった。足元は大丈夫ですか。暗いですから気をつけて。その一言にメイリンは言葉を失う。自分の疑問より先に自分の安全を気遣われた。その後で清掃員は静かに続けた。電気が戻った時皆さんが気持ちよく歩けるように今のうちにできることをしているだけですよ。誰も見ていないのに。メイリンはそう言いかけ飲み込むことができなかった。清掃員は少し考え穏やかに言った。見ている人がいるかどうかは関係ないんです。朝になってここを歩く人のためにそれだけです。その言葉が音を立てずにメイリンの内側へ沈んでいった。清掃員は再びモップに視線を戻し静かに床を磨き始めた。ヘッドライトの小さな光が濡れた床に反射して淡く揺れる。その動きはゆっくりで無駄がなく急ぐ気配もなかった。まるで時間の流れがこの場所だけ少し違っているように見えた。メイリンはその場に立ち尽くしていた。胸の奥で何かが確実に変わり始めているのがわかる。感動というより理解に近い感覚だった。頭で考えてきた価値観が目の前の光景によって静かに上書きされていく。見ている人がいるかどうかは関係ない。その言葉が何度も胸の中で反響する。これまでメイリンが大切にしてきた基準は常に誰かに見せる前提だった。評価、効率、成果、数字、速さ。無意識のうちにそれらが行動の軸になっていた。だがこの清掃員は違う。誰も見ていない暗闇の中で未来に来る誰かのために手を動かしている。それは義務感でも命令でもない。ただそうするのが自然だからそうしているだけだ。メイリンは深く息を吸いゆっくりと吐いた。ありがとうと言おうとして言葉が喉で止まる。感謝というより何かを受け取ってしまった気がして軽々しく口にできなかった。代わりに小さく頭を下げた。清掃員は気づいたのか気づかなかったのか何も言わずただ作業を続けていた。トイレを済ませ通路を戻る途中別の光景が目に入る。若い男性スタッフが高齢の男性の腕をそっと支えていた。歩幅は高齢者に完全に合わせられている。一歩進んで止まり
足元を確認してからまた一歩せかす気配はみじんもない。すみません、遅くて。高齢の男性が申し訳なさそうに言うと、スタッフは首を横に振った。とんでもないです、安全が一番ですから、ゆっくりで大丈夫ですよ。その声は柔らかく、周囲の空気まで落ち着かせる力を持っていた。メイリンは立ち止まり、そのやり取りを見つめる。時間がかかる、効率は悪いけれど、そこに不満は生まれていない。むしろ安心が広がっている。効率とは何だろう、速さとは何だろう。メイリンの中で同じ問いが形を変えながら繰り返されていた。自分が誇りにしてきた空港は最短距離を示し、最速で人を流す。それは確かに素晴らしい。だがその速さに合わせられない人はどうなるのか。高齢者、体の不自由な人、不安を抱えた人、彼らは置き去りにされていないだろうか。待合スペースに戻ると、女性スタッフが数人の乗客に説明をしていた。復旧の見通し、これからの流れ、毛布は十分にあること、休める場所があること。説明は決して一方的ではなく、相手の表情を見ながら理解しているかを確かめるように進められている。英語で質問が出ると英語で返す。中国語が飛ぶと中国語で答える。発音は完璧ではないかもしれない。それでも伝えようとする意思がはっきりと感じられた。翻訳表示でも音声案内でもない。人が人に向かって言葉を渡している。メイリンはその様子を見ながら胸の奥に静かな衝撃を受けていた。ここではシステムが人を助けているのではない。人が人を助けている。そしてその連なりが場全体を支えている。外ではまだ風がうなり、雨が続いている。だがターミナルの中は不思議なほど穏やかだった。恐怖よりも信頼が勝っている空気。誰かが何とかしてくれるという期待ではなく、ここにいる人たちなら大丈夫だという感覚。メイリンは椅子に腰を下ろし、手に持った温かいお茶を見つめた。ポットで用意されたその一杯は特別な味がするわけではない。それでも指先から伝わる熱が心の奥まで染み込んでくる。システムが止まっているのに人は止まっていない。その事実がゆっくりと、しかし確実にメイリンの中で根を張り始めていた。時計を見ると午前4時を少し回っていた。長い夜はまだ終わらない。台風は勢いを弱める気配を見せながらも完全には去っていない。窓の外は相変わらず黒く、時折風がガラスを震わせる。それでもターミナルの中には焦燥の匂いがない。メイリンはその理由を探すように視線をゆっくりと巡らせた。スタッフたちは今も静かに動いている。毛布を整え、空になった紙コップを回収し、眠りに落ちた子供にそっとブランケットをかけ直す。誰も大きな動きをしない。だが止まっている人もいない。ここでは何も派手なことは起きていない。奇跡も劇的な演出もない。ただ人が人のために動いている。その積み重ねが空気を支えている。隣に座ったジュリアが小さくつぶやいた。ねえ、私たち少し勘違いしてたのかもしれない。メイリンはゆっくり顔を向ける。日本が遅れてるって思ってた。でもこれって遅れてるんじゃないよね。ただ違うだけかもしれない。その言葉はまるでメイリンの心の中を代弁しているようだった。進んでいる、遅れている。その基準は何だろう。最新技術の数か、処理速度か、ランキングか。確かにそれらは分かりやすい指標だ。だがコンメの前にあるこの静けさはどんな数字で測れるのだろう。その時小さな混乱が生まれかけた。一人の中年男性が突然立ち上がり、強い口調で言い始めたのだ。もう限界だ。いつまで待たせるんだ。責任者を呼んでくれ。声は鋭く空気を裂くようだった。周囲の乗客が息を飲む。夜の緊張がほんの一瞬で表面に浮かび上がる。メイリンの胸もキュッと縮んだ。こういう瞬間こそ場が崩れる。怒りは伝染する。不安は連鎖する。どんな空港でも同じだ。だが成田のスタッフは慌てなかった。一人の年配の男性スタッフがゆっくりとその乗客の前に立った。距離は近すぎず遠すぎず、声は低く穏やかだった。ご不安ですよね。お時間のご予定もあるかと思います。状況をもう一度ご説明いたします。責任を押し付けない。言い訳をしない。ただ相手の感情を先に受け止める。男性乗客は一瞬言葉を失った。怒りを否定されなかったことに戸惑ったようにも見えた。現在安全確認を最優先にしております。復旧は朝方を見込んでいます。もしお急ぎのご事情がありましたら個別にご相談ください。言葉は簡潔で過不足がない。しばらくの沈黙の後、男性はゆっくりと腰を下ろした。場は崩れなかった。メイリンはその一部始終を見つめながら
胸の奥が熱くなるのを感じていた。これは偶然ではない。誰かが強く押さえつけたわけではない。ルールで封じたわけでもない。相手を敵にせず味方に変える、そのやり方が自然に身についている。気がつけば窓の外がわずかに白み始めていた。夜が終わろうとしている。台風は遠ざかりつつあり、雨足も弱くなっている。空の向こうにほんの少しだけ光が差している。その光を見た瞬間、メイリンの胸の奥にも何かが差し込んだ。3年前、紙の書類に苛立ち笑ってしまった自分。あの時自分は何を見ていたのだろう。ただ効率の遅さだけを見て、人の手の意味を見ていなかったのではないか。もしかしたらあの紙は誰かの確認を丁寧にするための選択だったのかもしれない。手作業は責任を機械に渡さないための形だったのかもしれない。そう思った瞬間、胸の奥で長く固まっていた何かが音もなくほどけた。やがてアナウンスが流れた。間もなく電力が復旧いたします。少々お待ちください。スタッフの声は夜通し動いていたとは思えないほど落ち着いている。メイリンは立ち上がり、窓の近くへ歩いた。薄明かりの中、滑走路がゆっくりと姿を現す。雨に濡れた地面が淡く光を返している。もうすぐ明るくなる。でもメイリンは思った。暗闇の中で見えたものは光が戻っても消えないのではないか。午前5時45分、ターミナル全体に静かな緊張が走った。間もなく電力が復旧いたします。そのアナウンスが流れた瞬間、乗客たちの表情がわずかに和らぐ。安堵のため息があちこちで聞こえた。暗闇に慣れ始めていた目がこれから戻る光を待っている。数秒後、天井の照明が一斉についた。白い光がターミナルを満たす。モニターが起動し、エスカレーターが動き出す。自動ドアが音を立てて開閉を始める。システムが戻ってきた。それは確かに安心をもたらした。だがメイリンの胸の中には別の感情が芽生えていた。なぜだろう。ほっとしたはずなのに少しだけ寂しい。暗闇の中で見えていたものが光に溶けていくような感覚だった。懐中電灯の列、ランタンの小さな光、人の声だけで成り立っていた秩序。あの時間はもう終わってしまったのだろうか。スタッフたちは手にしていたランタンを静かに回収し始めていた。動きは整然としている。誰も誇らしげではない。誰も疲れを表に出さない。ご迷惑をおかけいたしました。女性スタッフが深く頭を下げる。台風を起こしたわけでも停電を招いたわけでもない。それでも謝る。メイリンはその姿を見つめながら思った。これは責任の問題ではない。これは姿勢の問題なのだ。光が戻っても彼らは変わらない。その確信が胸に広がる。メイリンはもう一度あの清掃員を探した。廊下の向こうにその姿があった。電気が戻っても変わらず床を磨いている。暗闇の中で磨いていた場所を今は光の下で確認している。その動きは一切ぶれない。あの人は未来を見ていたのだ。暗闇の中で朝の光を想像しながら手を動かしていた。誰かが歩くその瞬間を先に思い描いていた。メイリンは胸が熱くなるのを感じた。これが豊かさなのかもしれない。システムが動いている時の豊かさではない。システムが止まった時にこそ現れる豊かさ。搭乗案内が始まった。乗客たちは列を作りゲートへ向かう。その列の中に見覚えのある背中があった。あの清掃員だった。だが制服ではない。私服を着て静かに並んでいる。夜勤明けなのだろうか。それとも緊急対応に加わった後今から帰るところなのか。メイリンは思わず列に近づいた。昨夜は言葉がうまくまとまらない。清掃員は振り返り穏やかに微笑んだ。無事に帰れそうですね。その一言が全てを包み込むようだった。あなたのおかげで大切なことに気づきました。メイリンは深く頭を下げる。清掃員は少し驚いたように目を細め、それから静かに言った。何か伝わったならそれで十分です。それだけだった。肩書きも誇張もない。自分が何をしたかを語らない。ただやるべきことをやっただけという顔だった。搭乗が進む。メイリンは機内に戻り自分のポジションに立った。窓の外には朝日に照らされた成田空港が広がっている。昨夜の暗闇が嘘のようだけれどメイリンの中では暗闇の方が鮮明だった。エンジンが始動し機体がゆっくりと動き出す。滑走路へ向かう間メイリンは静かにつぶやいた。ありがとう。3年前ここを遅れていると笑った自分に今なら言える。見えていなかったのは日本ではなかった。見えていなかったのは自分の方だったのだと。機体が加速し空へ浮かび上がる。成田空港が小さくなっていく。だが
あの夜に見た光は消えない。機体が安定高度に達し、シートベルトサインが消えた。機内にはいつもの静けさが戻り、乗客の多くは眠りに落ちている。雲の上には何事もなかったかのような青空が広がっていた。メイリンはギャレーに立ち、コーヒーポットの残量を確認した。見慣れた動作、見慣れた配置、何一つ変わっていないはずなのに、手の動きがどこか違う。通路に出ると、数席先の男性が目を開けた。疲れが抜けきらない表情。いつもなら注文を聞いて次へ進む。だがメイリンは足を止めた。お飲み物はいかがですか。コーヒーを。声は短く事務的だった。だがメイリンはその顔をもう一度よく見た。目の下にうっすらと影がある。砂糖とミルクはお使いになりますか。男性は一瞬驚いたように瞬きをし、はいと小さくうなずいた。メイリンは丁寧にカップを置き、ミルクと砂糖を添えた。長い夜でしたね。よろしければ少し休んでください。それだけの言葉だった。だが男性は思いがけないものを受け取ったように微笑んだ。ありがとう。通路を進みながらメイリンは自分の胸の内を確かめていた。これは特別なサービスではない。昨夜成田空港で見たものをそのまま自分の仕事に重ねただけだ。数列先で高齢の女性が落ち着かない様子で周囲を見回している。メイリンは近づき視線を合わせた。お手洗いでしょうか。ええ、場所がわからなくてご案内しますね。カートを一度止め、女性の隣にしゃがむ。立ち上がるとき腕を軽く支える。歩く速度は女性の呼吸に合わせる。ゆっくりで大丈夫ですよ、私がついていますから。その言葉を口にした瞬間、メイリンは気づいた。これは昨夜あのスタッフが高齢の乗客にかけていた言葉と同じだ。真似をしているわけではない。自然と口から出ていた。トイレの前まで案内し、戻ってくるのを待つ。周囲のクルーが一瞬不思議そうな視線を向けた。場所を指さすだけでも十分だと皆が知っているからだ。だがメイリンははっきり分かっていた。本当に必要なのは情報ではない、安心だ。休憩時間、クルーの集まるスペースで軽食をとっているとジュリアが口を開いた。ねえみんな、昨夜のことどう思った。空気が少し変わる。誰もが同じ夜を思い出している。正直考えさせられた。年配のクルーが言った。システムが止まったら私たち何ができるんだろうって。若いクルーが続ける。自動化に慣れすぎて判断を機械に預けてたのかもしれない。メイリンは静かにうなずいた。私、日本が遅れてるって思ってた。紙の書類も手作業も。でも違った。あれは人が最後まで責任を持つための形なんだと思う。部屋が静まる。効率は大切だよね。別のクルーが言う。でも効率だけ追いかけてたら何を失うかも考えないと。誰も反論しなかった。答えが出たわけではない。だが問いが共有された。数時間後、機体はシンガポールに近づいていた。窓の下に見慣れた島が姿を現す。高層ビルの群れ、整った街路、そして世界最高と称されるチャンギ空港。着陸後、ターミナルに足を踏み入れる。顔認証ゲート、自動案内、完璧な流れ。何も問題はない。美しい、早い。だがメイリンは立ち止まって周囲を見回した。システムが動いているとき、人はどこまで考えているだろう。もしこれが止まったら自宅に戻っても眠りは浅かった。暗闇の中で床を磨いていた清掃員、功がなくても人を導いていたスタッフたち、その姿が何度も浮かぶ。メイリンは起き上がりノートを開いた。そして一行書き出す。本当の豊かさとは何か。言葉はすぐには続かなかった。だが問いだけは確かにそこにあった。ノートの白いページを見つめながらメイリンはペンを握ったまま動けなかった。本当の豊かさとは何か。その一文の下にすぐ答えを書けると思っていた。だが言葉は簡単に並ばない。昨夜見た光景は鮮明なのに、それを定義しようとすると形が崩れてしまう。システムの豊かさ、人の豊かさ、そう書いてみる。チャンギ空港は前者を極めている。成田空港で見たのは後者だった。だがそれは単純な優劣の話ではない。どちらも必要だ。どちらも価値がある。問題は自分がどちらだけを信じていたかだ。メイリンは3年前の自分を思い出した。紙の書類に苛立ち、効率の遅さを笑った自分。あの時自分は何を見ていなかったのだろう。あの紙は誰かが最後に確認するための余白だったのかもしれない。手書きは
責任を誰かの目に残すための方法だったのかもしれない。機械が処理するより遅くても人が確かめるという選択だったのかもしれない。そう思った瞬間、胸が締め付けられた。見下していたのは古さではなく考え方だったのではないか。翌日、休憩室で再び話題が上がった。あの夜のことだ。正直忘れられない。ジュリアが言う。停電してるのにあんなに落ち着いてたなんて。別のクルーが続ける。システムがなくても動けるってすごいことだよね。メイリンはゆっくり口を開いた。私、あの清掃員の言葉がずっと残ってる。見ている人がいるかどうかは関係ないって。部屋が静まる。それってすごく強いよね。誰も評価しなくても誰も拍手しなくても正しいと思うことをする。効率は目に見える。ランキングも数字も評価も。でも見えないところで続けられている誠実さは測れない。だからこそ忘れられやすい。その日の午後、メイリンは一人で空港内のカフェに座っていた。窓の外には整然としたチャンギ空港のターミナルが広がる。自動カートが滑るように動き、モニターが正確に情報を流している。美しい。だがメイリンの視線は以前とは違っていた。もし今この光が消えたら、この表示が止まったら、この流れが崩れたら、人はどう動くだろう。その問いが頭から離れない。スマートフォンを取り出しメモアプリを開く。私は間違っていた。指が自然に動く。日本が遅れているという見方は表面しか見ていなかった。本当の進歩とは技術だけではない。人の心を育てることも進歩なのだ。効率は大切だ。だがそれだけでは足りない。機械が止まった時に残るものは何か。それを書きながらメイリンはふと気づく。あの夜、自分は確かめたかったのだ。疑いが正しいかどうかを。だが確かめられたのは疑いではなかった。自分の未熟さだった。数ヶ月後、メイリンは再び東京行きのフライトに乗務することになった。今度は穏やかな天候だ。台風も停電もない。羽田空港に到着し、ターミナルに足を踏み入れる。紙の書類があり、手作業の確認がある。以前なら心のどこかで苦笑していた光景。だが今は違う。その手の動きを、真剣な目を、丁寧な所作をきちんと見ている。遅いのではない。確かめているのだ。その瞬間、メイリンの中で何かが静かに結ばれた。暗闇の中で見た光とコンメの前にある手作業が一本の線でつながる。豊かさとは止まらない速さではない。止まった時に崩れない強さだ。そしてその強さは人の中にある。窓の外に日本の街がゆっくりと遠ざかっていく。雲の上に出ると地上の出来事が全て夢だったかのように静かになる。メイリンは窓際の席に座り、シートに背を預けたまましばらく目を閉じていた。あの夜の光景は今もはっきりと思い出せる。暗闇の中で揺れなかった懐中電灯の光。誰も見ていない床を磨く手。急がず怒らずただ寄り添う声。それらは特別な演出ではなかった。奇跡でも英雄的行動でもない。ただその人たちの当たり前だった。機内サービスの時間が近づき、メイリンは立ち上がる。通路に出ると乗客たちの表情が目に入る。眠そうな人、不安を残したまま窓を見つめる人、初めての長距離移動で緊張している若い学生。メイリンは一人一人の前で立ち止まり声をかける。急がない、流さない、マニュアルに書かれていない余白を自分の判断で埋めていく。その変化に最初に気づいたのは同僚たちだった。最近メイリン、雰囲気変わったよね。そう言われた時、メイリンは少しだけ笑った。変わったのは自分の技術ではない。見る場所が変わっただけだ。数週間後、休憩室での雑談の中で話題は自然とあの夜に戻った。もしまた同じことが起きたらどうする。誰かがそう言った時、以前のように沈黙は生まれなかった。それぞれが自分なりの答えを持ち始めていた。システムは助けてくれる。でも最後に人を支えるのは人だ。誰かがそう言い、皆が静かにうなずいた。メイリンはその様子を見ながら心の中で確信していた。あの夜の成田空港で起きたことは特別な例外ではない。あれは積み重ねられてきた文化がたまたま見える形になっただけなのだ。家に戻った夜、メイリンは再びノートを開いた。最初のページに書いた問いの下にゆっくりと続きを書く。本当の豊かさとは止まらないシステムのことではない。止まった時に人がどう振る舞えるかだ。評価されなくても見られていなくても次に来る誰かのために正しいことを選べるかどうか。それを書き終えた時、胸の奥が静かに満たされた。翌朝、チャンギ空港に立つ。相変わらず
世界最高と呼ばれる光景が広がっている。速く正確で無駄がない。メイリンはその中で以前と同じ誇りを感じながらも同時に別の視点を持っていた。この場所が本当に試されるのは全てが順調な時ではない。何かが止まった時だ。だからこそ今日も目の前の一人に向き合う。システムの外側で自分にできることを探す。あの清掃員がそうしていたように、見ている人がいるかどうかは関係ない。次に来る人のために。それがメイリンが日本で学んだ答えだった。豊かさとは最新技術でも完璧な効率でもない、暗闇の中でも失われない人の心だ。あなたの周りにもきっといる。誰にも注目されず静かに場を支えている人が、その人の手によって今日も社会は崩れずに動いている。本当の進歩はそうした手の中にある。そしてその進歩は今も静かに受け継がれている。今回の動画はいかがでしたか？あなたの貴重なご意見や感想もぜひコメントで教えてください。チャンネル登録といいねボタンもぜひよろしくお願いします。ぜひハイプで応援もよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。